はい、どうもみなさん、こんにちは、エズッコです。それでは今回なんですけども、ファミペイ払いで半額戻ってくるポサカードも対象にキャンペーンの詳細情報について解説ということで、今回は毎週火曜日に無料のお酒クーポンをくれるでおなじみのファミペイですね。先日動画で紹介しましたキャンペーンの動画から本日ですね、詳細情報が出ましたので、早速お伝えしていこうかなと思います。それでは、行ってみましょう。ということでね、今回こちらのキャンペーンの詳細情報が出てきました。かなりね、注目されてたキャンペーンではあるんですけども、こちらのファミリーマート全店ファインペイ払いで半額ファインペイボーナスが戻ってくるキャンペーンということですね。で、こちらのキャンペーンに参加するためには、この条件をクリアする必要っていうのがあります。今出てる通り、キャンペーン期間終了時点で、以下のいずれかに登録されてる方っていうのが対象となります。これが条件となるので、間違いないようにお願いします。まず一つ目はこの銀行口座の登録が必要なんですけども、まず一つ目は銀行口座の登録ですね。今対応しているファインペイの銀行口座はご覧の通りとなっております。みずほ銀行、三菱 UFJ 銀行、三井住友銀行、りそな銀行、埼玉りそな銀行、関西未来銀行、西日本シティ銀行、ゆうちょ銀行というような感じの銀行ですね。かなりね、見た通り本当に少ないんですよね、対応している銀行口座っていうのが。なので、もしこれに対応している方であれば、これを紐付けていただく必要があります。てか、こんなに少なかったですかね。で、次にこちら、ファミマ T カード、クレジットカードタイプのファミマ T カードですね。これを持っている方は、こちらを紐付けているだけでも OK です。もしくは、銀行口座とファミマ T カードのこの両方を紐付けている。この3つのいずれかの条件をクリアしている場合、この半額のキャンペーンに参加することができるということですね。もうこの時点でね、かなり参加できる方が限られてくるとは思うんですけども、もしね、この条件に当てはまる方がいらっしゃったら、この3つのいずれかどれか1つですね、クリアすればいいだけなので、サクッと先に行ってください。で、今回この半額のキャンペーンというのが大きく4つに分かれております。もう日付ごとに分かれておるんですけども、一旦ですね、ちょっと丸一番のファミリーマートは、後ほどお伝えします。先に2番目のこのドラッグストアからですね、1月19日から25日までの間に開催されるんですが、まず上限は1000円相当。これ1回もしくは期間中1000円相当までになるので、2000円を利用することによって上限の1000円に到達します。ドラッグストアの対象店舗がご覧の通りということですね。まあ僕がよく見かけるのはそのウェルシア薬局とか、まあ九州にはないんですけども、あとはダイレックスは九州とか福岡にありますね。あとツルハドラッグとかもあるので、僕は今回は個人的にはツルハドラッグで挑もうかなと思います。まあドラッグストアは結構日用品買いやすいので、サクッと使い切るのかなと思いますね。2000円ぐらいでしたら。で、付与される時期なんですけども、2021年の2月の25日頃、そして付与されるのは、ファインペイの期間限定ボーナスっていうのが付与されます。で、一部ですね、キャンペーン対象外のお店もあるので、ここは気をつけてください。で、次3つ目、飲食店ですね。こちら1月26日から2月1日まで開催されます。で、上限なんですけども、1回もしくは期間中トータルで1500円相当までということですので、単純計算で3000円を利用することで1500円に到達するということですね。で、今回の対象店舗がご覧の通りとなっております。いやね、これもうパッと見た段階で、まあ、大体居酒屋とかがすごい多いなという印象ですよね。魚民とか白木屋とか、あとは千年の宴とか、まあ、僕はそれぐらいしかちょっと見たことないんですけども、この日高屋というところは結構ちょくちょくね、コメントとかでも結構見かけますね。まあ、正直なところ、思ったよりちょっと使うところが少ないなという印象ですね。まあ、僕もそんなに一人で居酒屋とかも行くタイプではないので、これを利用される方はかなりぐっとまた限られてくるところでもありますよね。ですけども、まあ、この期間にね、こういったお店を利用される方は、ぜひ、ファインペイで決済するのが結構おすすめかなと思います。で、付与される時期なんですけども、2021年の2月の25日頃で、ファインペイの期間限定ボーナスが付与されます。で、一部ですね、キャンペーンの対象外のお店もあります。まあ、対象外というかは、ファミペイで決済ができないお店が一部あるらしいので、そういったところは対象外となります。そして、四つ目が家電量販店ですね。2月の2日から2月の8日まで。まあ、かなりね、キャンペーンの期間短いんですけども、上限が3000円相当まで、1回もしくは期間中トータルで3000円相当までということですので、6000円利用することによって3000円の上限に到達します。まあ、家電量販店で6000円使うっていうのは結構サクッとできそうですよね。で、対象となるお店がご覧の通りとなってます。エディオン、これ、つくもというんですかね。100万ボルト、ベスト電気、松屋電気、山田電気ということで、もうこれらのお店は大体結構見かけるところが多いですよね。で、付与される時期なんですけども、2021年の2月の25日頃に付与されて、ファインペイの期間限定ボーナスとして付与がされます。で、また同じようにキャンペーンの対象外の店舗もあったりするので、ここも事前に確認した上で利用してみてください。まあ、もしね、利用される際は、大体家電量販店って独自のそのポイントとか、山田電気とかもあったりするので、まあそういったポイントカードの提示も忘れずですね、お得に使ってみましょう。
ということでね、今回のサムネとタイトルにもあるんですけども、このファミリーマートでファミペイで決済したらどうなるのかっていうことなんですが、まずキャンペーンの期間が1月の19日から2月の1日まで。で、上限が500円相当。これ1回もしくは期間中トータルで500円相当ですので、ファミリーマートで1000円利用することによって上限の500円に到達するということですね。で、今回ですね、このキャンペーンのちょっと気になるところがこの部分なんですけども、上にもちょっと出てる通り、対象業種ごとにキャンペーン期間が異なりますということで、この切手はがきとかいろいろずらーってこう書いてるんですけども、その一部のところですね、ここのプリペイドカード類かっこポサカード除くという項目があるんですが、これ捉え方としたら、この緑のところが対象外になるのか、もしくは対象になるのか、あるいはポサカードだけは対象になるのかっていうちょっと微妙なところだったので、ちょっともやっとしておりました。ちなみにポサカードってのはこういうものですね。まあ iTunes カードとか Google Play のカードであったりとか、バニラビザギフトカードとか、まあそういったのは大体店頭に置かれてるものが多いと思います。で、今回ですね、気になりまして、もちろん問い合わせをしてきました。キャンペーン発表されてすぐに問い合わせてきましたので、僕が気になる2点について音声を残してますので、ぜひそちらを聞いていただければと思います。どうぞ。ありがとうございます。ファミペイポイントカードサポートセンター。あ、お願いします。はい、ちょっと伺いたいんですけども、はい、先ほど発表されたファミリーマート全店ファミペイ払いで半額戻ってくるキャンペーンなんですけども、ここの、ですね、対象業種ごとにキャンペーン期間が異なりますっていう風に出てるんですけども、はい、ここの、プリペイドカード類ポサカードは除くって出てるんですが、はい、これって認識としたら、ファミペイで、ファミリーマートで決済したら、ポサカードを決済したら、ちゃんと還元はされるっていうことの認識で間違いないですかね。少々お待ちいただいてよろしいですか。あ、はい、お願いします。まあ、はい、大変お待たせいたしました。はい、ファミリーマートの店頭で販売しているポサカードに関しましては全て対象になります。あ、本当ですか。あ、わかりました。ただ、ファミパートから発行されたものにつきましては対象外になりますのでご注意ください。あ、わかりました。ファミポートから発行された分は、対象外ですね。さようでございます。わかりました。あとちなみになんですけども、この、はい、今多分ちょうどそのキャンペーンページ僕見てるんですけども、はい、今お伝えしたその対象業種ごとにキャンペーン期間が異なりますって、今緑の帯がついてるようなとこがあると思うんですが、これって基本的にはこの緑の部分って全部対象になるんですかね、対象外になるんですかね。ちょっとなんかこの部分って何を示してるのかなと思ってちょっと気になりまして。申し訳ございません。少々お待ちいただきます。すいません。お客様、はい、はい、大変お待たせいたしました。お客様が寄りついた切手はがきなどの、ゴミ袋ですね、自治体のゴミ袋などは対象外の商品になります。あ、なるほど。あ、この緑のところはじゃあ基本的には対象外で、そうですね、先ほどお伝えした回数券、はい、全て対象外ですね。で、先ほどお伝えしたそのポサカードに関しては、はい、ファインポートで発行する以外に関してのポサカード購入は対象ということですね。そうですね、店舗に並んでるものに関しましては対象になります。あ、わかりました。ありがとうございます。ちょっとそこだけ気になったんで、はい、はい、申し訳ございません、回答にお時間がかかって。いえ、とんでもないです。また今後ともお願いします。はい、その他にご質問でございませんでしょうか。はい、今のところ大丈夫です。はい、ではまた何かございましたら気軽にご連絡ください。はい、助かりました。はい、失礼します。はい、失礼いたします。ということでね、問い合わせた結果、こちら、ポサカードは今回対象ということになりました。いや、ほんとね、まあもう、おそらく対象になるであろうなという予想はついてたんですけども、今回のね、オペレーターさんから話を伺った通り、ポサカードは対象ということで安心をしました。で、もう一つ気になってた、この中の項目、この緑の帯のところですね、この中の全体の項目自体は対象外ということになりますんで、まあ、切手はがき買う時であったりとか、まあ、公共料金支払いとか、電子マネーのチャージとか、クオカードの発行とか、GoTo Eatのチケットとか、まあ、こういったの購入する場合は基本的にはこのキャンペーンの対象外となりますんで、ですけども、ポサカードだけは対象。店頭で購入する時のポサカードは対象ということですんで、そこだけは間違いないようにしましょう。ちなみになんですけども、今回ですね、まあ、1000円を使って、まあ、500円分が戻ってくるということなんですが、パパッとこうポサカード見た時に、まあ、よくね僕が動画で紹介するこのバニラビザギフトカードに関しては3000円からしか購入ができないんですよ。で、他にも楽天ポイントギフトカードであれば1500円から、Amazon ギフトカードであれば1500円からということになるので、まあ、今回のこのキャンペーンで利用する上限よりちょっとオーバーをしてしまうんですよね。なので今回どれを買うかっていうのが若干ちょっとね、迷ってるとこではあります。まあ、ぜひですね、この動画を見てくださってる視聴者さんは、僕はこれを購入しますみたいなコメントがあればですね、またちょっとそれも面白いのかなと思います。僕も現時点では、本当に今どれにしよう
ようかなっていうふうに悩んでます。で、またね、面白いのが今回のキャンペーンをフルで使った上で、申請されたファインペイボーナスがあれば、まあ、かなりの額に行くと思うので、それをまとめてまたね、ポサカードを買うっていうのであれば、またそれはそれでお得なのかなと思います。ちなみに、バニラビザギフトカードを購入した場合は、僕はよくね、モバイルスイカにチャージをすることが多いです。あとですね、プラスアルファなんですけども、ファインペイ払いでこのファインペイボーナスが戻ってくるキャンペーンに参加する際なんですが、まあ、大体の方チャージをすることが多いと思うんですけども、まあ、その際にですね、毎月10日25日はチャージの日っていうのがあります。まあ、キャンペーンが始まって若干日付は経つんですけども、この1月の25日にチャージを、3000円以上チャージをすることで、無料クーポン、ファミチキの無料クーポンをもらうことができますんで、まあ、これはこれで狙ってみてもいいのかなと思います。そんなに急いでキャンペーンに参加するっていう予定がない方に関しては、このファミチキもね、ついでにもらうのもありなのかなというふうに思っております。まあそんなこんなで今回はファミペイ払いで半額戻ってくるキャンペーン、これがポサカードが対象でしたということについて、簡単ではありましたけどもお伝えさせていただきました。いやほんとね、このキャンペーンが発表されてもう速攻問い合わせたんですけども、チャットオペレーターはめちゃくちゃ混んでる。で、電話に関してはかなり待った上で、まあ僕は動画上ではかなりカットはしてるんですけど、めちゃくちゃ待った上で対応していただいたので、やっぱりこのキャンペーン気になってる方もかなり多いのかなという風な印象ではございました。まあ、今回ねこれが聞けたことによってさらに楽しくねキャンペーンに参加できるかなと思いますんで、まあぜひね参考にしていただければなと思います。今回のキャンペーンに関する公式のリンクに関しては下の概要欄にリンク貼ってますんで、詳細気になる方はぜひチェックしてみてくださいということで、本日の動画は以上です。ご視聴どうもありがとうございました。